でーす。今日は余ったトマトスープでカレーを作ってみます。材料紹介です。3日経ったトマトスープ、パンチェッタ、カレールーです。パンチェッタ焼きます。いい感じになってきました。きました。キャベツの芯を入れます。外側がね、ちょっと綺麗になるかなと。じゃあカレールーを入れていきましょうか。いいよ、口癖やだからな。全部入れてる。じゃあ、あと溶かしていくだけです。野菜と煮込んであるから、どかないいよね、煮込まなくても。これ OK？ あとは盛り付けていく。実食。じゃあ、今日の飲み物は？青色のやつ。紫でない？はい、うん、紫のやつ、はい。懐かしい味。ブルーベリー久しぶりか、うん、じゃあ行ってみよう。じゃん、リクエストのカレーです。どうだろうな。暑いと思うけど、いきなりパンチェッタいった。どうですか？カレーに入れたらパンチ。まだそうだね、ちょっと濃いかもね。じゃあ、うん、どうですか、野菜スープをカレーにしたら合うね。いい感じ。心も温まるし、大した煮込んでないけどさ、もう煮込まれてるからいいよね。3日経ってるからさ、その場で混ぜてね、もう3日目の味だよ。どう？キャベツもいい感じ？しんなり、うん、カレーにキャベツはお父さん合うと思うんだよ。だけどみんな入ってないよな。リメイク編楽でいいね。次どうしようか。
うめえ。どうですか。全然辛くない。あ、辛くないですか。ついでにお茶飲む。辛いんじゃない？本当は辛いんじゃないの？俺ってカレー、うん、いくつで限界になってる？いくつで限界って？辛さ6？うち。これは中辛。いつもカレー作ってる。うん。カレー辛さ3？どうだべな。わからないな。うん、冷めてきたからちょうどいい。ちょうどいい。じゃあ最後あのまとめてください。昨日のトマトスープパスタとどっちが好き？いいね、だんだん良くなってんだ。飽きないで。リメイクいいね。みんなも挑戦してみれば、うん、どうでしょうか。明日何にしようか。まだ秘密。じゃあねー、バイバーイ。